吉田友発見動画チャンネルの吉田友です。夕暮れが近づきました鳴瀬山の雑木林です。今日はその雑木林のところに行っております。ちょうどこちらはこの花壇がありまして、以前この投稿があった花壇です。ちょうど材質も変えられた形でこの一般の木材に変えられております。タール系の使われておりましたが、一般のものに変えられたところが伺えます。そしてこちらのテーブルと椅子は以前のものが使われております。そのままこちらは置かれておりまして、コンクリートの台の上にテーブルがこの状態で置かれております。そして椅子はそのまま土の上に置かれておりまして、以前のものと全く変わらない状態です。そのことをご案内したいと思います。材質的には以前のものがそのまま使われておりますので、特段の問題はないというふうに解釈をするところです。終わります。